それまずいんじゃないか。ボロタイム？ボロタイムだよね。フェンミンミスった。ミスったフェンミン。私が救う。ジェイク待ってろ。今救う。行け。走り去るんだ。ジェイク行け。私が2壁になる。オッケー。今のうちにフェンミンを。どっちかダウンするかもだけど。みなさんこんにちは。ゆずきしろうです。はい、今夜もデッドバイデイライトの時間やってまいりました。さあ今夜はドワイトプレイ。今回ねドワイトこちらのねちょっとしょぼっちいところのパークで今回やっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。さあメンバーメグちゃんフェンミンドワイトかな。今なんかちょっとガクッとなったけど大丈夫かな。はい、ということで今回みんなあれだね、アイテム持ちだ。なんかさっきさカクッとなったからさ重いかな、大丈夫かな。みんなラグチェックしてるね。はい、というようなね感じとなっております。そしてね血まみれメンバーが2人いる、そんなね頼もしい感じ。ってなってる誰かってなってたの今。行くぞって感じかな。あマクミランエステート系に行きやすいのと殺人鬼の経験チャップがひっくり返ったと。いやーやっとねこれドワイトプレイ。ただねなんで今回ねドワイトで行くのかっていうとあのデイリーの方がありまして、ドワイトで肉掛け服からこう吊るされた生存者を9人救出するっていうね、ミッションの方がありまして、まあ、そのデイリーをねクリアすると非常にポイントがうまうまになるのでやっていきたいと。ただしかしドワイトね自己治療を持ってるんだけどレア度1なのでこのしょぼしょぼ救急キットとこう合わせて自己治療をねなんとかしていきたい、そんな感じとなっております。でまああとねボンドとアイアンウィルの方がねレア度2なのでちょっとね頼りづらいかなっていうところとなっております。さあやってまいりましたコールドウィンドファーム。なんか殺人鬼がここ行きやすくしたってなんか嫌な予感がするな。そこいたな。あのほんとボンドのねレア度2だと結構近くないと見えないのよねこれね。さあ行ってみようか。なんかあトーテムだ。トーテムちょっと紛りたいけどまずはドアジェイクか。ジェイクとあやばレース何レースだとちょっとまずいんじゃない。ちょっとジェイク一緒に逃げるのはまずいんじゃないか。ジェイク大丈夫か。ジェイク板待ちは危ないぞ。いけるか。今回の相手はリスか。ああジェイク。まあそこ微妙に何もなかったような感じのところだからな。助け行くぞ。近いやつじゃあるまいな。助け行くぞ。どこ連れて行くかな。そこよく見えるんだけど。あ、え、地下室？嘘でしょ。ここ地下室じゃないか。あー、失敗しちゃったかなこれ。やばいな。ジェイクが。しょっぱな地下室はこれやばい。しかもあのレース血まみれじゃないか。血まみれレースってね、ほんと死亡率高いのよね。ここ生きて出られるかちょっと不安だな。このしょぼっちいパークで行かないといけないから。まずはここでやり過ごそう。さあどうだ。いたかレース。いやまだいるなそこ近い。行ったかな。ちょっといやでも微妙な距離だな。探してんだな私。あ違うフェンミンが見つかってるんだ。フェンミンもしかしてレースを連れてったフェンミン。それまずいんじゃないか。ボロタイム、ボロタイムだよね。フェンミンミスった。ミスったフェンミン。私が救う。ジェイク待ってろ今救う。行け走り去るんだ。ジェイク行け。私が2壁になる。オッケー。今のうちにフェンミンを。どっちかダウンするかもだけど2人は辛いな。2人は辛かった。さあこれで2人がなんとかいければ。あの状況でね確かに1人は安全に救いきれるんだけどもう1人はダウンするかもしれない。ただしかし2人を地下室にいる状態は本当に危険なので1人が身代わりにダウンしたとしても救ってあげるとねあの非常に。あえジェイク、あえライトウェイ、んライトウェイトからの違うよね今クイックアンドクエイトじゃないよね違うな私を救出したいんだろうなこれ。ジェイクちょっと待ってこれ大丈夫かな。ジェイクちゃんそれ多分ね殺人鬼にねここ入ったらねバレてんだよ。ボーンつって入ったから勢いよく入らなくてもよかったかも。あ出てきたジェイク。え今出てきた。何のために地下室入ってきたんやろあれ。何やったんやろ。
その間にフェンミンが、あ、来てくれる？フェンミン、ありがとうね。まあ、私がなんとかね、あの2人を解放できたおかげで行けたもんね。よし、ありがとうね、フェンミン、助かった。さあ行くぞ、ありがとう。プリプリしながら上上がっていこい。で、もしかしてこれターゲットをジェイクが引き受けてくれたってことなのかな。そういう役回りだったか。ひとまず自己治療しましょうか。このね、あー、ジェイク、ジェイクがそっか持ててくれたんだね。ただしかしこれほんとしょぼいやつだとね、一回直せるかって感じ。もう使い切って、よし直し切った。なんか救急キットでも出ないかな、ここ。ちょっとさ、私自己治療がレア度1だから本当にね使えないのよね。救急キットと一緒じゃないと途方もなく時間がかかりすぎると。さあ、なんだかんだで発電機2つついた。あ、よし、しょぶしょぶ救急キット、これで1階に壁は入れるかも。ただしかしフェンミンがストレートに向かってるな。それどういる、あ、いるいる、フェンミンが見つかってる。フェンミン、フェンミン、ストレートにね、フェンミンが追いかける。私が救う、ジェイク、ありがとうね。ターゲット引き受けてくれて。いけいけ、ジェイク、逃げろ逃げろ。戻ってきてんのか、これ。戻ってきてるっぽいな、これ。あ、やばい、そこいる、あぶれ。これちょろちょろいじりの技をここで出そう。このね、音を出さずに無音状態でね修理するって、この技です。ひとまずこっちかな、奥の方行くか。あそこの発電機最初ね、ジェイクと手かけたんだけど、あー、トーテム壊したいな。でもまあ修理の方が先か、それともトーテム壊しか先かっていう問題なんだけど、ほんとね、血まみれレースってまあやっぱり今まで結構ね、レースで経験を積んできている殺人鬼だから本当にやばいと。で、やっぱレースってね、ノーワン持ってることが多いので、ひとまずトーテム壊しておく。ジェイクが死んじゃったか。あ、メグちゃん、あ、メグちゃん走ってきてる。ちょっと待って、そのルートはまずいんじゃない？多分足跡がさ、残っ、なんか嫌な予感する。ちょっと待って、その足跡になんか、やっぱ来たね。勘のいい殺人鬼が、そっと来た。そうなんだよ、そこ一回ね、殺人鬼が壊してたしっていう感じだから、一応警戒する場所ではあったところをメグちゃんが走ってきてバレてしまったと。さあ、ひとまずトーテム壊しておこう。ここからね、3人脱出できるかどうかはちょっと危ういけど、ただね、ノーワンを発動させないためにも一応もぎっておく、これが大事。さあ、 OK で、今メグちゃんが切られてるか。で、残り発電機ね、1人が1個ずつか。まあ、1人が多分チェイスずっと持っていくのは無理になってくるから危険だな。残り発電機2つ。いけるぞ。いけるぞ。メグちゃんがね、遠いな。ただしかし今回ボンドのレア度2だと、ほんと近くないと見えないのよね。あ、やられたか。向こうまで持ってってくれたんだね、メグちゃん。救いに行くよ、必ず。待っててね、メグちゃん。ただ発電機もバランスよくやらないといけないっていう、これ任務がありますので、ひとまずここね、ちょろちょろと、あ、近い、中央付近かな。あれ、そこ救った？ん？フェンミン、なんか嫌な予感がする。なんかあのフェンミンずっとすぐに救いに行こうとしてたから、いや、多分殺人鬼が引っ掛けて速攻救出だな。これは生存者の指揮を早めてしまうぞ。ただチームなのかな、なんか名前が結構似たような感じで、漢字のなんかね、あれになってるけど、チームなのか、それとも。さあ、1人が自己治療終わりで、私が発電機1個仕事できたと。大丈夫かな、多分メグちゃん、フェミ、どっちかがずっと追われることになると思うから。さあ、中央かな、残り発電機3箇所だもんね。で、2箇所は近いっぽいな。一応私これ、あの、今声しなかった？今声しなかった、気のせいかな。トーテム、ちょっとこれも壊しておこう。さあ、トーテムもしっかり、多分今回ほとんどもぎってないんだよ。これでゲートが開けられるところまで行った時に、このトーテムに、あ、担がれたんだ、運ばれちゃったんだ。フェンミンか、今の声。待ってろ、救いに行くぞ、2回目フェンミンかもしれん。待ってろ、行くぞ。ただメグちゃんも行くかもしれんな。ひとまず私もちょっとそちらの部隊に合流しよう。今回の殺人鬼ちょっと離れたところで見てて、一人生存者が来たらなんか、あ、救ってる、ナイス。ただ追われてるだろうな。中央かな、ここ。
まだね、逃げ場所としてはそこの窓枠があるから、一応ここをちょっと頑張る方向でやっていこう。ボロータイム、ナイスボロータイム。あー、やられちゃったか。ん、あの子はメグちゃんかな。入れ替わりのようだね。あそこを救ったはいいけど、やっぱ殺人鬼が来てるから、一人が自己治療完了と。さあ、いけるのかこの状況。残り1個で、これで次で、いや、まだ死なない。メグちゃんだ。ただ、あのフェンミンが突っ込んで救いに行きそう。ん？切られてる。私が行くしかない。待ってろ。行くぞ。メグちゃん、待ってろ。フェンミン。それまずいな。それまずい。私、見つかったかな？見つかったかな、これ。あー！痛て痛て。やばい。走れ。フェンミン、逃げろ。あー、どうしよう。救いに行きたいけど、救いに行けない。あ、やばい。行き止まりだ。ん？あ、危ない。危ない。これまずい、これまずい。うわ、どうしよう。メグちゃん救いに行くしかないな。ちょっと待ってね。どっち来る？私よ。いや、担ぎに行った。メグちゃん今救うぞ。待ってろ。ギリギリ間に合いそうだな。いけるか？耐えてくれメグちゃん。今行くから。なんとか2人でチリチリになっていこうや。こうなったら、さあメグちゃん。あー、フェンミン死亡。やばいなメグちゃん。今行くぞメグちゃん。大丈夫、間に合う。あ、メグちゃん、あ、死んでしまった。もしかしたらあれかな、耐えきれなくなったか、または2人で、ん？ 1 人回線切れたな。さあ、よかった、運よかったね。こんなとこに非常脱出口、なんとか脱出と。はい、ということでね、4人中1人脱出でございました。いや、メグちゃんとフェンミンがね、まさかすぎる感じではありましたけど、いやー、ごめんねメグちゃん救えなくて。最後なんか一人誰かね、回線切ったっぽいんだけど、生存者。せめてなんかポイントね、取ればよかったのになっていう感じと、なっております。ほんとね、回線切るとね、ポイントゼロになっちゃうしね、来た意味がなくなってしまうので、ねはい、というようなね、結果でございました。ボロータイムはもしかしたらあれフェミンだったかな。うん、というようなね、結構ランクにばらつきのあるお部屋でございました。いやー、ほんとね、レースやばかったな、あのレース。まあ今回のレースはノーワンは持っていなかったものの、でもほんとね、多いんだよね、動画としてね。ノーワンの、まあ、動画ってね、こう出すことができない理由の一つとしては、死亡率があまりにも高すぎて、最後の最後ね、みんな死んでしまうっていう感じ。不屈パーク持ってたんだね。でもちろんね、鉄腕、まあこれは鉄板だよね。あとはまあレースだから、フラッシュライトのね、こう視界か、あ、回復する時間が 50% 増加、目がくらむけど回復早くなるだったかな。あとはまあ鹿パークね。レースで鹿パーク持ってくるって相当だよね。一網打尽にできる警察人気だった場合、結構鹿パーク持ってきたりすることも多いんだけど、というような、ね、結果でございました。あと2つか。あ、鐘の音は聞こえる範囲減少させるものも持ってたんだね。あとは鐘の能力の解除、少し減少だから早く、まあ、解除できて、切りつけることが可能になるというものかな。という感じでね、私だけ、2万ポイントか。まあ、一応フェンミンも1万ポイント以上いけばね、まあ、まだ本望かなというところかな。でドワイとこちらね、一応4人ね、服から救出できたと。いや、ほんと地下室をね、2人吊るされた時はあれやばかったね。まあ、でもほんとね、あそこはね、自分が1回ね吊られたとしても救いに行かないと後々とんでもないことになると。でパークの方がね、自己治療パークと、あとアドレナリンと。まあね、やっぱ自己治療の方がね、セルフケアの方がやっぱ安定。今レア度2だし、あ、じゃあレア度1だったからね。でレア度2になることによって、まあ、少しはね、使いやすくなる。まあ、救急キットと持っていっても、救急キットの消費量も少し抑えられて、さらに救急キットを持って治療すると結構早い時間でね、治すことができると。本当自己治療はね、レア度2から持っていくのをね、おすすめしたい。まあ、レア度1だった場合は絶対的に救急キットとこう一緒にしないと、途方もない時間がかかる。レア度1だった場合ね、治すのに60秒ぐらいとか、50秒、60秒ぐらい、すごい時間かかっちゃうので、あんまりおすすめできないと。
まあもしもねボンドとかあとはエンパシーとかね他の生存者の位置が分かる系のものを持っている場合はね自己治療のレア度1じゃなくてそっちを持っていくのをおすすめしますと。で今回私もねこのボンドレア度2だとね24メートルと。でレア度3だったらね36メートルかな。まあ、いつもね見えてる範囲は見えるんだけどレア度2だと結構近くないと見えない。そしてねこれアイアンウィル鉄の石と、こちらもレア度2だとねうめき状態止まった状態じゃないと発動しないっていうものだったかな。これねほんと、まあ、ロッカーに入るときレア度2だったらロッカーに入ってるとうめき声はゼロなんだけど、まあ、ただほんとちょっとでも動くと声がしてしまうものとなるので、まあ、ちょっと使い勝手はほんのちょっと使いづらいかなっていうところと、なっておりました。ということでねどうかな動画の方前後してるかな。ドワイトプレイの方もね結構ねパークの方もちょっと揃えてきてからやっとのプレイにはなるんだけど、ただやっぱパークが弱すぎてちょっとね辛い感じと、なっております。はい、ということでね早いところねメグちゃんクロデトプレイに、ね、戻っていきたいものの、ただねドワイトのデイリーを終わらせないわけにはいかないので、まあちょっと動画の方が前後してるかねどうなるかちょっと分かりませんけど、この次ももしかしたらねドワイトプレイかもしれないと。まあ、ドワイトの方もねちょっと頼りない感じではありますけど、今までの経験をねこう生かしつつねみんなのためになんとかかんとかね脱出できるように、みんなとね脱出できるように私の方でもね頑張りますのでね、最近ねデッドバイ始めたよっていう方はね私の動画がね皆さんの参考になればと思います。はい、まあ私もね最近はちょっとはね頼もしい感じにはねなっているかもしれないんだけど、本当昔はねとんでもなくチキンプレイでも怖すぎて殺人鬼の心音でねドキドキハラハラしてることもね多かったけど、やっぱりね経験を積めば積むほどねデッドバイの方も少しずつ上手くなりますのでね、皆さんね心折れないようにね頑張ってみてください。はい、それではまた次回、ゆずきしろでした。最後までご視聴いただきありがとうございます。まだチャンネル登録してない方は下のチャンネル登録ボタンから登録よろしくお願いします。